ございます。かいまりかです。今日は久々の1日密着 Vlog を撮ろうと思っています。東京ファッションウィークが始まったので、今日は2つショーを見させてもらいます。でこれからメイクしたり準備していくので、今日はファッションを楽しむ1日を皆さんにシェアしていきます。まず1つ目は洋平大野のショーというか、プレゼンテーションで、夜はビビアノスーという、ブランドのショーに行きます。こちら衣装なのでこれに着替えたいと思います。ではメイクをしていきます。今朝パックして美容液塗って、で下地までやりました。で今日のメイクは、しっかりめにねメイクしていきたいんですけど、最近使ってるファンデーション、これすごい箱だよね、ランコムのクリームファンデです。すんごいねいいの。ちょっとねお値段はするんだけど超気持ちよくて、でそのランコムのファンデーションをなんとローラのブラシで塗るというね、そこはでもなんかあるよね、このここのブランドのファンデとここのブランドの例えばパウダーが実はすごい相性いいとか、なんかそういうのもね探していくのもねメイクの楽しさだと思うんですけど、まずこうやって手でこう点を消してね、これ結構ねしっかりめかもファンデ、でもクリームだからすごい馴染む。続いてはいつもね次は眉毛をやるんだけど、はいデジャブ、いつものデジャブでございます。最近デジャブの CM とか、今テレビ CM と、街中駅ジャックを今同時にやってて、もう本当にね毎日たくさんの方がね見たよって言ってくれるのが嬉しい。はい、眉毛が出来上がりました。しっかりめ、ちょっと後で最終調整しますけども、はい。で続いてはアイメイクです。この前も紹介しましたパトリックターの、アイシャドウパレットを使ってきます。本当に大好き、これもう大好きすぎてもう迷わない、アイシャドウ選ぶのに。でここで一回ねちょっとチークじゃなくてシェーディングとチークを挟みます。この前も紹介した品質です。もう少しアイメイクを強化していきます。この前ベスコスでも紹介したデジャブの新商品、こちらねすごい描きやすいの、はい、こんな感じでアイラインを引きました。でここでアイラインを引いたのでもう少しアイシャドウを、足していきます。はい、メイクは一旦完成しました。ちょっとねまつげも上げてデジャブの定番のマスカラも塗って、アイラインも少しだけね足して、今こんな感じです。さきちゃんおかえり。これね、衣装でしょ。はい、衣装です。可愛いですね。可愛い。全然違う。ボリュームがね、すごい。可愛い。なんかディズニーキャラみたいな、ね。めっちゃ恥ずかしかった。ヴィランみたいな。可愛い。これはトップスだけだよ。そうなの、可愛いだけ。今からね、可愛らしくも着れる。ね。行ってきます。行ってきます。大地くんもいました。レンさんもいました。みんな集合。前日誕生日でした。お祝いしていただきました。そうだ、おめでとう。誕生日でした。
がとうございます。私がオーダーしたハーレーのいつも着てるワンピースの、これ夏コレクション、夏コレクションのワンピースが届きました。かわいい。これをちょっとね、試着してみよっかな。じゃーん、どうですか。かわいい。急に夏、めっちゃかわいい。でもね、早くもっと暑くならないかな。ラブラなんか、なんだろう、イタリアの夏みたいな感じね。リゾート地、ね、でも今年の夏ヨーロッパ行こうと思ってるから。夏はやっぱり夏のヨーロッパいいからね。いちご、りんご、ぶどう、梨、いろいろ、うん、バナナ、バナナ、うん、フルーツ柄。ティータイムですか。桜餅マリカ待ってました。ありがとうございます。やったー。ちょうど今ランチ食べ終わって、うんうん、デザート食べたいなって思ってた。ほんと、このなんだ。いただきます。もぐもぐタイムです。和菓子ももぐもぐ、うん、おいしい。ちゃんと入ってる。もち米、うん、しっかりじゃない。粒がね、うん、おいしいね、うん、ありがとう。小ぶりです。 For you。 いいじゃないですか。終了です、皆さん。今家に帰ってきてちょっと時間があったので少し YouTube の作業とかして、今少しメイクチェンジ、あの次のショーに合わせてメイクチェンジしました。マットなリップを塗ってみました。で、あの衣装もね、着替えなきゃいけなかったので今着替えて、これからまた渋谷に向かいます。またちーちゃんと合流します。合流しました。次はですね、ビビアモスというこちらのジャケット着てるんですけども、ちょっとね、チュールとかシルエットがピンクの感じが、まあ、スタイルなんですけど、そちらのショー見させていただきます。ちーちゃんも一緒に、イエーイ、楽しみ。じゃあアウトフィット。もうほぼオールブラックで、ちょっとね、モードにしましたよ。メイクも変えて。撮ってるの？うん、撮った。今。イエーイ。なんかいいよね、やっぱ。相性いいね。ね、いいよね。黒だけがモードな感じで、ハート。近い、かわいい。
頑張って。